أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين前回の説教において、ハズラト・オマルの関係でフデビアの平和条約にも言及された。これに関連して、フデビアの平和条約に違反して、クライシュの同盟族であるバヌー・バカルが、イスラム教徒の同盟族であるバヌー・ホザーを攻撃した。フデビアの平和条約の条件を守らなかったときに、アブ・スフィアンはメディナに来て、フデビアの平和条約の更新を望んだ。彼は聖預言者のもとに来て、彼と話をしようとしたが、聖預言者は彼の話に一切答えなかった。それから彼はハズラト・アブバカルに行き、聖預言者と話をするように彼に頼んだが、彼もそれができないと答えた。それからアブ・スフィアンはハズラト・オマルに来て、彼と話した。彼は次のように答えた。あなたは私が聖預言者にあなたのために取りなしをすると思うのか？神に誓っています。私はもし藁一本さえ持っていても、私はそれをあなたたちと戦うために使用すると。ダクター・アリビン・サラビはメッカ征服に言及しながらこのように述べています。つまり、聖預言者はムル・ザハランに着くと、アブ・ソフィアンは自分自身のことを心配し始めた。聖預言者の叔父であるハズラト・アッバースは聖預言者に保護を求めるように彼に助言した。ハズラト・アッバースは自分が彼にこう言ったと語ります。あなたに不幸あれ、見て、聖預言者は人々の中におられます。彼は答えた。私の両親はあなたに犠牲なり、今、救われる方法は何ですかと私は言った。神に誓っています。もし彼らはあなたを逮捕したならば、確かにあなたを殺すだろう。私の後ろにラバに乗ってください。私はあなたを聖預言者に連れて行き、あなたのために保護を求めると、ハズラト・アッバースは言います。彼は私の後ろに乗った。私がイスラム教徒たちのどの人のそばを通りかかるたびにも、彼は誰だと尋ねていた。つまり夜だったので、火が灯されていて、イスラム教徒たちの火のうち、どの火のそばを通りかかるたびにも、彼は誰ですかと尋ねていた。彼らは聖預言者のラバを見て、そして私がそれの上に乗っているのを見て、聖預言者のおじさんが彼のラバに乗っていると答えていた。したがって私はウマルビン・ハッターブのそばを通りかかった時に、彼は誰ですかと尋ねた。そして彼は私のそばに立ち、アブ・スフィアンを見た時に、アッラーの敵であるアブ・スフィアンなのか、何の契約もなしに、あなたに対して支配権を与えてくれた神に、すべての称賛が属すると言った。それからハズラト・アッバースは、アブ・スフィアンを引っ張りながら聖預言者のもとに行った。そしてハズラト・ウマルも彼と一緒に行って申し上げた。つまりハズラト・ウマルは言った。聖なる預言者よ、私が彼の首を切り落とすことを私に許可してくださいと。ハズラト・アッバースは語ります。私は聖なる預言者よ、私は彼に保護を与えたのだと言った。ハズラト・ウマルが自分の言葉に固執したとき、私は言いました。ウマルよ、落ち着いていてください。神に誓っています。もし彼がバヌアディに属していたならば、あなたはこのように言わなかったはずだ。彼がバヌアブデ・マナーフに属しているということをあなたは知っているのだと。そこでハズラト・ウマルはこう答えた。アッバースよ、待ってください。アッラーに誓って言います。
あなたがイスラム教を受け入れたとき、私はとても嬉しかったので、たとえ私の父のカッターブが信じてきたとしても、私はそれほど嬉しくなかったでしょう。そして、聖預言者にとってあなたが信じてきたことがより大切だったということを私は知っていたのだと、つまりカッターブがイスラム教を受け入れることに対して、それから聖預言者はこう言いました。アッバスよ、アブソフィアンを一緒に連れて行ってください。そして明日連れてきてくださいと。とにかく、ハズラット・ウマルとハズラット・アッバスの間のこの会話が続き、最終的に聖預言者はハズラット・アッバスに彼を連れて行くように言いました。つまり保護を与えた場合は何も危害を与えてはならなく、彼を連れて行ってくださいと、アブバクル・ビン・アブドラハマンは次のように伝えます。ヒジラ歴7年、シャバン月に聖預言者はハズラット・ウマルを30人の男性と共にある遠征のためにタラバのハワズン部族の支部の方に送った。タラバとはメッカから2日間の距離でバヌハワズンが住んでいた谷です。2日間の距離などを指す場合は、古代の乗り物の馬やラクダなどを指しています。ブレダ・アスラミによって伝えられています。聖預言者がヘバルの戦場に到着したとき、彼はハズラット・ウマル・ビン・カッターブに旗を渡した。2日間について私が説明したのは、日数によって語られる場合のことです。伝記の本によれば、最初に大きな旗に言及されたのは、ヘバルの戦いの時です。それ以前は小さなフラッグだけでした。聖預言者がヘバルの戦場に到着した時、彼はハズラット・ウマル・ビン・カッターブに旗を与えたというブレダ・アスラミによる伝説に言及されていた。その次は伝記の本におけるその説明です。つまり最初に大きな旗に言及されたのはヘバルの戦いの時であり、その前は小さなフラッグだけでした。聖預言者の旗は黒で、ウムルモメニン・ハズラット・アイシャの巻物でできていた。それはウクバと呼ばれていた。そして彼のもう一つの旗は白で、彼はそれをハズラット・アリに与えたのです。最初に言及された旗は黒で、ウムルモメニンの巻物で作られたのです。それから2番目に言及されているこの旗は白で、聖なる彼はハズラット・アリにこれを与えたのです。そしてまた、彼はハズラット・ホバービン・ムンジルに一つの旗を与え、そしてハズラット・サード・ビン・オバダに一つの旗を与えた。そしてまた、聖預言者がヘバルに来たとき、彼は片頭痛がしてしまい、外に出られなかった。その時彼は最初にハズラット・アブバカルに自分の旗を与え、それから同じ旗をハズラット・ウマルに与えた。その日、激しい戦争があったが、イスラム教徒は砦を征服できなかった。そこで聖なる彼は言いました。明日、神が勝利を与えてくれる者に私は旗を渡すと。従って、翌日、聖預言者は同じ旗をハズラット・アリに与え、彼の手によって神は勝利を与えた。イブネ・イスハークは語ります。私は聖預言者がどういう条件でヘバルの夏目ヤシの果樹園をユダヤ人たちに与えたのかとイブネ・シャハブ・ゾフリに尋ねた。ゾフリはこのように教えた。聖預言者は戦いの後、ヘバルを征服しました。そしてヘバルは神が聖預言者に与えた戦利品の財産に含まれていた。その5分の1は聖預言者のものであり、彼はそれをイスラム教徒の間に分配しました。そして聖預言者はユダヤ人たちのうち国外追放されることに同意して自分の砦から降りてきた人々を呼び出し、そしてこう言いました。あなたたちが望むならば、あなたがそこで働き、その収穫が私たちとあなたたちの間で分けられるという条件で、これらの財産をあなたたちに委ねることができる。つまり、あなたたちがここに住みたければ、この財産の仕事を請け負わせることができます。そして、私があなたたちを神の望むところにとどまらせるだろう。したがって、ユダヤ人たちは承諾しました。ユダヤ人たちがそこで働き続け、聖預言者はそれらの園の果実を分けるためにハズラット・アブドゥラ・ビン・ラワハを送っていて、ユダヤ人のために果実を測ることにおいて正義を用いていた。つまり、良い果実を自分のために保存するのではなく、公平に分配されていた。
それから聖預言者が神によって召されたとき、聖預言者の死後、ハズラト・アブバカルも聖預言者がなされていた方法に従って、ユダヤ人たちを扱っていた。ハズラト・ウマルも自分のヒラファット時代の初期に同じく扱ったが、それからハズラト・ウマルは聖預言者が亡くなられた最後の病気の間に、彼がアラビア半島に2つの宗教が一緒に存在しないだろうと言ったことを知ったのです。ハズラト・ウマルはこれについて研究し、証明された後彼はヘバルのユダヤ人たちに手紙でこう伝えた。つまり神があなたたちの国外追放について命令したのです。私は聖預言者がアラビア半島には2つの宗教が一緒にならないだろうと語ったことについて知ったのです。したがって、聖預言者と契約を結んでいる者は誰でもそれを私に持ってくるべきで、私はそれを実現させるだろう。そしていかなる契約もない者は国外追放の準備ができるべきだと。つまりもし契約があってここに住むことができるために聖預言者から約束をしてもらったならば、私はそれを守るだろう。そうでなければ、あなたたちはこの場所でなければならない。したがって、ハズラト・ウマルはいかなる契約も持たない人々を国外追放しました。ハズラト・アブドゥッラー・ビン・ウマルはこのように語ります。私とハズラト・ズベール・ビン・アワームとハズラト・ミクダード・ビン・アスワドは、ヘバルでの自分の財産を見に行き、そこについてから私たちは別々に自分の財産に行った。夜に私がベッドで寝ている間に襲われ、私の両腕は肘の関節が脱臼した。朝になると、二人の仲間が叫びながら私のところに来て、誰があなたにこんなことをしたのかと尋ねた。私は知らないと答えた。彼は語ります。二人は私の腕を直し、私をハズラト・ウマルのところに連れて行った。ハズラト・ウマルは、これはユダヤ人の仕業だと言った。それから彼、つまりハズラト・ウマルは人々に話しかけながら立ち上がり、そしてこう言いました。人々よ、聖預言者はユダヤ人たちを扱ったときに、私たちが望むときはいつでも彼らを追放することができるという条件をつけたのです。今、あなたたちがこの話を聞いたように、ユダヤ人はハズラト・アブドゥッラー・ビン・ウマルを攻撃し、彼の両腕の関節を脱臼させたのです。この前、彼らはアンサー人をも攻撃し、その人たちも彼らの仲間であることは間違いありません。そこに彼ら以外私たちの敵はいない。したがって私はユダヤ人たちを追放するつもりだから、ヘバルに財産がある人は誰でもそれを処理する必要があります。そして彼は彼らを追放した。アブドゥッラー・ビン・マクナフは語ります。ハズラト・ウマルがユダヤ人たちをヘバルから追放したとき、彼は自らアンサーとモハジェリンと一緒に乗り、そしてハズラト・ジャバービン・サハルとハズラト・ヤジード・ビン・サビトも彼と一緒に出かけた。ハズラト・ジャバーはメディナ人たちのために果実を見積もった人であり、会計士でした。その二人は以前と同じ分割に従って、ヘバルをその人々の間に分割しました。ハズラト・ハテブについては、彼がある女性に手紙を渡してメッカへ送ったという事件があります。つまり彼は聖預言者のいくつかの意図について、密かにメッカの多神教徒に手紙で知らせようとしたとき、聖預言者が神によってそれについて知らされ、そして彼はハズラト・アリを送った。そしてその女性は途中で捕まった。その後、聖預言者がハテブに尋ねたとき、彼は自分の言い訳を説明し、私の信仰にズレはないが、私の信仰は完全であると自分の信仰について説明しました。ハテブがそのことについて保証したとき、聖預言者はそれを受け入れた。しかし、ハズラト・ウマルは、聖なる預言者よ、私がこの偽善者の首を切り落とすのを許してくださいと言った。聖なる彼は答えた。彼はバダルの戦いに参加し、神はバダルに参加した人々を除いてみて、あなたが望むことは何でもしてください。私はあなたの罪を見逃し、あなたたちを許したのだと言われたのだと、もう一つの事件ですが、ハズラト・ウマルとは直接関係ないが、含みとしてハズラト・ウマルに言及されているので説明します。ハズラト・アブ・カタダは語ります。去年の事件が起こったとき、私はイスラム教徒の一人が多神教徒の一人と戦っているのを見ました。
そしてもう一人の多神教徒は彼を殺すために騙して密かに背後から彼を攻撃しようとしていた。これを見て私はムスリムをこんな風に騙して攻撃しようとしていた人の方へ急いだ。彼は私を殺すために自分の手を挙げたが、私は彼の手を打って切り落とした。その後彼は私を掴んで非常に固く締めたので、私は無力になった。それから彼は緩くなって私を離した。私は彼を押し離して殺した。反面、ムスリムたちが敗北して逃亡する状態が起こり、私も彼らと一緒に逃げた。それから私はハズラット・オマル・ビン・カッターブが人々と一緒にいるのを見つけた。私は人々がどうして逃げたのかと彼に尋ねた。彼、つまりハズラット・オマルは神のご意志であると答えた。その後、人々は戻って聖預言者のもとに来ました。聖預言者はこう言いました。殺された人について、自分が彼を殺したという証拠を提出する者は誰でも、殺された者の所持品は殺す人に属すると、私は自分が殺した人に関して証言を見つけるために立ち上がったが、私のことを証言する人は誰も見当たらなかったので、私は座った。それからアイディアが浮かび、私は殺された人のその出来事について聖預言者に話しました。彼と一緒に座っている人々の一人がこう言った。彼が言及した被害者の武器を私は持っています。ナンジはこれらの武器の代わりに彼に何かを与えて満足させてくださいと。ハズラット・アブバカルはこう言った。聖なる彼はクレイシの普通の人に品物を与えさせたのに、神とその人の方から戦う神のライオンの一人を無視するということは決して不可能だと、ハズラット・アブコタダは言います。聖預言者は立ち上がって私にそれらの品物を与えさせた。私はそれらでナツメヤシの小さな果樹園を買った。これは私がイスラム教での財産としてできた最初の富でした。ハズラット・イブネ・ウマルは語ります。私たちがホネンから戻ったとき、ハズラット・ウマルは彼が無知も前な時代で交わしたある誓い、つまりエーテカーフ、言行の意味です。を行うことについて聖預言者に尋ねた。聖預言者はその誓いを成就するように命令した。つまりたとえそれが無知も前な時代のことであっても、それを履行しなさいと。イスラムの教えを守っている限り、いかなる誓いも成就することは重要です。この条件も一緒に付けられています。タブークの戦いにおいて、ハズラット・ウマルはどのような役割を果たしたかについて、このように言及されています。タブークの戦いの際、聖預言者からの寄付を求める特別な主張があったとき、ハズラット・ウマルは自分自身に関する事件をこのように語ります。つまりある日、聖預言者は慈善を行うように私たちに指示した。当時、私は富を持っていたので、もしいつか自分がハズラット・アブバカルを追い抜くことができるなら、今日はそれができると考えた。したがって、私は自分の富の半分を持ってきました。聖預言者は家族のために何を残してきたのかと尋ねました。私は持ってきたものと同等なものを残してきたのだと答えた。そしてハズラット・アブバカルは自分が持っていたすべてのものを持ってきました。つまり私は半分を持ってきたが、ハズラット・アブバカルはすべてのものを持ってきました。聖預言者は家族のために何を残してきたのかと彼にも尋ねた。したがって彼はこう答えた。私は彼らのために神とその人を残してきたのだと、ハズラット・ウマルは言います。そこで私はこれから自分が何事においても追い抜くことは一切できないだろうと思った。ハズラット・ムスレー・マウドはこの事件を次のように述べています。あるジハードの時についてハズラット・ウマルは語ります。私はハズラット・アブバカルがいつも私に勝るので、今日私は彼を追い抜くと考えた。これを考えて私は家に帰り、財産の半分を持ち出し、聖預言者のもとに持ってきて検定しました。当時代はイスラム教にとっては大変な苦難の時代でしたが、ハズラット・アブバカルは自分のすべての財産を持ってきて聖預言者に検定しました。聖預言者は尋ねた。アブバカルよ、家に何を残してきたのかと、彼は神とその人をと申し上げました。ハズラット・ウマルは語ります。これを聞いて私はとても恥ずかしくなり、今日は全力を尽くしてアブバカルを超えたいと思ったが、
今日もアブバカルが私を超えたのだと私は考えた。ハズラト・マシーヘ・マウドはこのように述べています。かつて人々は神聖な宗教のために自分の命をヤギや羊のように犠牲していた時代があった。財産については申すまでもなく、ハズラト・アブバカルは1回以上自分のすべての財産を犠牲したのです。ハズラト・マシーヘ・マウドが述べたように、これは1回起きた事件ではなく、1回以上のことです。したがって、彼は一本の針さえ家に残しておかなかった。そして同様に、ハズラト・オマルは自分の能力と理解に応じて、そしてウスマンは自分の力と地位に応じて、そしてそのようにして、それぞれの地位に応じてすべてのサハバは自分の富と命をもって、この神聖な宗教のために犠牲を払う準備ができていた。ここから次に、ハズラト・マシーヘ・マウドはジャマートの一部について述べます。つまり、他方、忠誠を誓い、自分が世俗に対して宗教を優先するということを宣言する人々ですが、助けと援助の時代に自分のポケットをきつく保つのです。そのような世俗的な愛を持って誰かが宗教的な目的に達することはどうしてできるでしょうか。そしてそのような人々の存在はいかなる利益ももたらすことはどうしてできるのでしょうか。決してできないのだ。神は仰せられます。ランタナルルビラハッタトンフェクミマトヒブン。すなわち、あなたたちは自分が好むものを施さなければ、善行には達し得られないと、聖預言者の終焉、つまり彼が亡くなられたとき、ハズラト・オマルはどのような反応だったかについて、ハズラト・イブネ・アッバースはこう伝えています。つまり、聖預言者の終焉の時が近づき、家にはハズラト・オマルを含む何人かの男性がいたとき、聖預言者はこう言いました。私はあなたたちに何かを書いてあげましょう。その後あなたたちは迷わないだろうと。これは聖預言者の最後の病気の日々のことです。そこでハズラト・ウマルは周りに座っている人々にこう言いました。聖預言者は非常に病気でおられ、そしてあなたたちがコランも持っているので、神の聖典があなたたちにとって十分だと。家にいる人々はそれを反対し、議論したので、彼らの間に争論が始まった。一部の人々は、あなたたちが後ほど迷わないように、聖預言者があなたたちに何かを書いてくれるために、ペンと紙を近くに持ってきてくださいと言っていたが、彼らの一部の人は、ハズラト・ウマルが言ったことと同じく、聖預言者を苦労させる必要はないと言っていた。彼らが聖預言者の近くで口論し、意見が一致せず、争論したとき、聖預言者は、ここから出て行って、と仰せられた。これは、ムスリムでの伝説ですが、そのいくつかの詳細は、ブハリでも述べてあります。そこには、ウベドゥッラ・ビン・アブドゥッラは、ハズラト・イブネ・アッバースによって、このように伝えています。つまり、聖預言者が病気でひどく襲われたとき、聖なる彼は、筆記具を私に持ってきてください。あなたたちが忘れないように、私はあなたたちに何かの文章を書いてあげましょうと言いました。ハズラト・ウマルは周りの人々にこう言いました。聖預言者は今、病気に克服されており、私たちは神の聖典、つまり聖コランを持っていて、それが私たちにとって十分なので、聖預言者を苦労させる必要はないと。そこで彼らは意見相違をしたので、多くの騒音が発生した。聖なる彼はこう言いました。起きて私から離れて行ってください。私の近くで争論するべきではないと。そこでハズラト・イブネ・アッバースは出て行った。彼はこう言っていた。すべての大きな損失は、聖預言者が書くことが妨げられたということです。このことの解説において、ハズラト・サイヤッド・ゼイヌル・アベディン・ワリウッラ・シャーさんが述べたものの一部を説明します。つまり、ラ・タゼル・バダというハディスのこれらの言葉によって、聖預言者が終焉の時でさえ、ラ・タゼル・バダフ、つまりあなたたちが忘れてはならないので、あなたたちに書いてあげましょうというのを心配していたことが明らかになりました。ザラルンとは忘れることも意味し、忘れて道に迷うことも意味しています。ガラバフルワジョとは、病気が彼を非常に弱らせたということを示す。ハズラト・ウマルは
聖なる彼を苦労させるべきではないという言葉を言ったのです。シャーさんは述べます。ハズラット・ウマルは彼の死亡の想像さえしていなかったのだと。ハズラット・ウマルがインダナ・ケタブラヘ・ハスボナという言葉を言った理由は、神がマーファラトナ・フィル・ケタベ・ミンシェと述べたということです。そしてまた、アナーム書では、ティビアナン・レクルレシェと述べてあるからです。つまり、この聖典はすべてのことを明確に説明するものであり、我らはその中でどんなものも無視したことはないと。そしてまた、彼は述べます。ラーヤンバギインディタナゾー。つまり、ハズラット・ウマルのような感情的に繊細な一部の人々は、こんな時に苦労させるべきではないと言ったが、他の一部の人々は、聖預言者の命令に従って筆記具を持ってくるべきだと言っていた。しかし、お互いに総論を始めた時に、聖預言者は彼らに去っていくように命じ、自分のもとで騒ぎをしないように言ったのです。これは、聖預言者がそのような不安定な状態においても、神よりの聖典を非常に尊重していたので、ハズラット・ウマルの言葉を聞いた後、彼が筆記具を求めるつもりではなかったということを示しています。同じように、ブハリの他の伝説からも知られますが、聖なる彼はこの事件の後も数日間生きておられ、そして当日別のいくつかの遺言を作成したこともありますが、この考えを繰り返さなかった。つまり再びこのことを言わなかったのです。彼が書く必要があると感じた命令は、神よりの聖典に存在していたようで、彼はまるで聖クランにしがみつくことを主張したいようでした。そして聖なる彼はハズラット・ウマルの言葉を支持して沈黙したのです。これはいわゆる学者たちが気にしない尊敬なのです。シャーさんは述べ続けています。つまりこれが聖預言者による聖クランへの尊敬であり、いわゆる学生たちはこれを気にせず、一度意見を言い出してしまうと、それを典型のように見なすのです。それから彼は述べます。私たちは聖預言者のこの純潔な模範を忘れてはいけません。神の聖典の前で他のすべてのものは無効です。ウルワビン・ズバイルは聖預言者の妻のハズラット・アイシャによって次のように伝えています。聖預言者が亡くなられた。そして当時、ハズラット・アブバカルはソナーにいました。ソナーとはメディナから2マイル離れた場所です。イスマイルはつまり郊外にいたと言った。このニュースを聞いて、ハズラット・ウマルは立ち上がった。つまり死亡のニュースを聞いたとき、ハズラット・アブバカルは郊外に出かけていたが、死亡のニュースがあったとき、ハズラット・ウマルはそれを聞いて立ち上がり、そしてこう言った。神に誓っています。聖預言者は亡くなっていないと。ハズラット・アイシャは、ハズラット・ウマルがこう言ったと語ります。つまり、神に誓っています。これが私の心に浮かんだことだと、彼、つまりハズラット・ウマルは言いました。神はある人々の手足を切り落とすために必ず彼を蘇らせるだろうと、そのうちにハズラット・アブバカルが来ました。つまりハズラット・ウマルは聖預言者が亡くなったと信じるつもりはなかった。彼が蘇らせるだろうと言っていた。その間にハズラット・アブバカルが来ました。彼は聖預言者の顔から布を取り除き、彼をキスしてこう言った。私の両親は汝のために犠牲なり、聖なる汝は生も死も純粋で純潔なのだ。私の命を手に握る者に誓っています。神は汝に二つの死を味わせることは決してないだろうと。これを言ってからハズラット・アブバカルは外に出た。つまり人々のところに行った。そしてこのように言いました。誓いを立てる者よ、待ってください。つまりハズラット・ウマルに話をかけてこう言った。誓いを立てる者よ、待ってくださいと。ハズラット・アブバカルが話し始めたとき、ハズラット・ウマルは座りました。ハズラット・アブバカルは神の栄光をたたえ、称賛してからこう言いました。アラーマンカナヤブドムハンマダンサラッラホアレイワサラムファインナムハンマダンカドマートマンカナヤブドラハファインナラハハイユンラヤムー。つまり見てください。ムハンマドサラッラホアレイワサラムを崇拝していた人は誰でも、ムハンマドは確かに死んだということを聞くべきです。そしてアッラーを崇める人は誰でも、アッラーが確かに不滅であり、決して死ぬことはないということを覚えておくべきだと。
それからハズラトアブバカルは次の説を暗唱した。インナカマイヤトンはインナフンマイヤトン。つまり確かに汝は死ぬものであれば、彼らもまた死ぬものである。それから彼は次の説を暗唱した。وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين。すなわち、ムハンマドは一人の人に過ぎず、彼以前の人たちはみんな亡くなったのです。もし彼も死ぬか、あるいは殺害されるならば、あなたたちは自分のキビスを返そうとするのか。そしてそのキビスを返そうとするものがあれば、彼はアッラーをいささかも害し得ない。そしてアッラーは必ず感謝するものを報奨したまう。ソレマンは語ります。これを聞いて人々はしゃっくりするほど泣き出しました。ハズラト・イブネ・アッバスは言います。アッラーに誓って言います。人々はまるでハズラト・アブバカルがこの説を朗読した時まで、アッラーがこの説を下したことさえ知らなかったかのようでした。あたかもすべての人々は彼からこの説を学び受けたかのようでした。したがって人々の中の誰もがこの説を唱えていたのを私は聞いたと、ゾフリはサイド・ビン・ムサイヤブが私にこう告げたと伝えています。つまりハズラト・ウマルはこう語っていた。アッラーに誓って言います。私はハズラト・アブバカルがこの説を朗読しているのを聞くや否や、私は非常に緊張し、恐怖のあまり、私は足を支えることができず、地面に倒れてしまった。そしてハズラト・アブバカルがこの説を朗読したとき、私は聖預言者が亡くなったことを理解した。ハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べています。彼はここでハディスのアラビア語の言葉も引用したが、私はそれらの翻訳を読みます。出版されるときはそれらの言葉が含まれるだろう。彼は語ります。イブネ・アッバスを伝えます。アブバカルは出かけた。つまり、聖預言者の終焉の日に、そしてオマルが人々と何かの話をしていた。つまり、聖預言者が亡くなっておられず、むしろ生きているのだと言っていた。したがってアブバカルはオマルよ、座ってくださいと言ったが、オマルは座るのを拒否した。そこで人々はオマルを離れてアブバカルに顔を向けた。したがってアブバカルは神を賛美し、聖預言者に祝福を送ってからこう言いました。さて、あなたたちのうちモハンマドを崇めていた者は誰でも、モハンマドはもう亡くなったということを知るべきです。しかしあなたたちのうち神を崇める者は誰でも、神は不滅であり、生きておられるのだと聞くべきです。そして聖預言者の死の証拠とは、神がモハンマドは一人の人に過ぎず、彼以前のすべての人たちはこの世を行き去った、つまり死んだと述べたことです。ハズラト・アブバカルはこの説をアッシャーケリンまで朗読した。それから彼は述べます。伝説者は言います。従って神に誓って言います。まるで人々は神がこの説も下したのを知らなかったのかのようで、アブバカルが朗読したことによってそれを知ったのです。したがって、すべてのサハバはアブバカルからこの説を学び受け、そしてすべてのサハビやサハビ以外の人々の中で、この説を朗読していない者はいなかった。そして、オマルはこう言った。神に誓って言います。私はこの説を聞いたのは、アブバカルがこれを朗読した時でした。ですから私は、この説並びに聖預言者が亡くなったと言われているのを聞くと、非常に気が動転され、自分の足に立つことができず、地面に倒れそうになっていたのだと、ハズラト・マシーヘ・マウドは述べます。ここに、ブハリの解説書であるカスタラニにおける言葉は、この通りです。オマル・ブヌル・ハタブ・ヨカレム・ナス、ヤクル・ラフン・マーマタ・ラスールラ、ワラ・ヤムト・ハタ、ヤクトラル・ムナフィキン。すなわち、ハズラト・オマル・ビン・ハタブは、人々と話をしていて、聖預言者が亡くなっていないし、偽善者たちを殺さない限り死なないだろうと言っていた。それから彼は述べます。この物語について、メラル・ワ・ナハル・ショーレスタニにおける叙述は、
このようにあります。つまり、ウマル・ハターブはこう言っていた。聖預言者が亡くなったと言った人は誰でも、私は自分のこの剣で彼を殺すだろう。むしろ彼はマリアの子イエスが持ち上げられたように天に持ち上げられたのだと。そしてアブバカルはこう言った。誰かがムハンマドを崇めていたならば、ムハンマドサララホレウサラムは確かに死んでしまったのですが、誰かがムハンマドサララホレウサラムの神を崇拝しているならば、神は不滅で生きておられるのだと。つまり永遠に生きるという属性は神のみに属し、その他人類や動物などのすべては不滅であると考えられる前に死ぬのです。つまり永遠に生きるという考えがつく前に死んでしまうのです。それからハズラト・アブバカルはこの説を唱えた。その翻訳は次の通りです。つまりムハンマドは一人の人であり、そしてすべての人たちはこの世を去ってしまったのだ。もし彼が亡くなり、または殺されるならば、あなたたちは廃墟するだろうか。そこで人々はこの説を聞いて、その考えを放棄したのです。さて、考えてみてください。すべての預言者が死んだというハズラト・アブバカルのこの主張は、もしクラーンによるものでなければ、そしてもしこの主張は明確で決定的なものでなかったならば、あなたによれば10万人以上であったそれらのサハバは、ここでハズラト・マシーヘ・マウドは論証を挙げて相手に話をかけて説明しています。つまりあなたによれば10万人以上であったそれらのサハバは単なる憶測であり、疑わしいことをどうして認めたでしょうか。なぜ彼らはこのように議論しなかったのですか。つまりあなたのこの論拠は不完全であり、あなたはいかなる決定的な証拠も持っていないのだ。同じ聖クランにおけるラフェオカ・エレイヤという説によって、聖なるイエスがその肉体的な体で天に持ち上げられたということが述べられているのをあなたは知らないのですか。あなたはバルラファーフッラホイレについて聞いたこともないのですかというような議論を彼らはなぜしなかったのですか。それなのに聖預言者が昇天されることはあなたにとってどうしてありえないのですかと。しかしそれと逆にコランの雰囲気に精通していたサハバはこの説を聞いて、そしてまたアファインマータオコテラによってハラトという言葉の解説を見つけた後、すぐに以前の考えを諦めたのです。もちろん聖預言者の死のため彼らの心は深く悲しみくじけていたのです。そしてハズラト・ウマルが言ったように、この説を聞いた後、私の足が私の体を支えられず、私は地面に倒れそうになっていたような状態でした。アッラーに称えあれ、彼らはなんと理想的でコランに献身した人々であったのです。当説を考えて、過去のすべての預言者が死んだということを理解すると、泣き始め、悲しみでいっぱいになった以外、彼らは何もしなかったのです。そしてまた別の箇所で、ハズラト・マシーヘ・マウドはこのように述べています。聖なるサイヤドナ・ムハンマド・ムスタファーが死んだという言葉を口にする者は誰であろうと、私は自分の剣で彼を殺すというハズラト・ウマルの声明は、ハズラト・ウマルが自らの何らかの考えにより、聖預言者の声明を非常に誇張し、聖預言者が死んだという言葉を不信心と廃墟の言葉としてみなしていたということを示しています。神はハズラト・アブバカルに善なる報酬を何千倍にも与えますように、彼はすぐにこの試練を終わらせ、決定的な証拠を提示することによって、過去のすべての預言者が死んだということを証明したのです。そして彼が嘘つきであるムセルマやアスワド・アンシーなどを殺したことと同様に、彼は実際この解説におけるすべてのサハバの全員一致によって堕落した時代の多くの嘘つきをも殺したのです。つまり彼らが殺されたように一つの間違った観念も消滅したのです。あたかも4人の嘘つきではなく5つの嘘つきを殺したかのようです。
それから彼は述べます。神よ、彼の魂に数えきれないほどの慈悲を下したまえ。ここでハラトという言葉が一部の預言者が生きたまま昇天したということを意味する場合、ハズラト・ウマルは正しいで、当説は彼を害せず、むしろ彼に利益をもたらすのです。しかし、解釈としての当説の次の文章、つまり、ハズラト・アブバカルの目についたアファイン・マーター・オコテラという言葉は、この説がすべての預言者が死んでまたは生きたまま去ったということを意味すると考えることは、虚偽と改ざんであり、神の真意に反する大きな捏造なのだということを示しています。そしてこのように意図的に捏造し、審判の日を恐れず、神自身の解釈に反して誤った解釈をする人々は、間違いなく永遠の呪いの下にあります。しかし、ハズラト・ウマルが当時までこの説を知らなかったし、一部の他のサハバもまた、同じ誤解に陥り、人間性に求められる忘れっぽさにとらわれていました。そして彼らの心にあったのは、まだ生きていて、この世界に戻ってくる預言者たちがいるのに、なぜ聖預言者は彼らのようになってはいけないでしょうか、ということでした。しかし、ハズラト・アブバカルは、すべての説を暗唱し、アファイン・マーターをコテラを読み聞かせたことによって、ハラトという語句の意味は、自然に死ぬ、または殺害されるという二つだけのタイプに限定されていることを、彼らの心の中で明確にした。したがって、反対者たちは自分の間違いを告白し、すべてのサハバは以前の預言者がすべて死亡したということに同意した。そしてアファイン・マーター・オコテラという言葉は絶大な効果を発揮し、みんなが自分の反対的な考えを放棄しました。ファルハムドリッラー・アラザリク。これは彼がトファ・ガザナビヤで述べたものですが、彼はまた別の箇所でこのように述べます。聖預言者の終焉の際に、すべてのサハバの証言は、すべての預言者たちが死んだということでした。ハズラト・ウマルが聖預言者についてまだ死んでいないと言い、剣を抜いて立ち上がったが、ハズラト・アブバカル・シッディックが立ち上がって、マー・ムハンマドン・イッラ・ラスール、カド・カラト・ミン・カブレヒ・ラスールという言葉を朗読したのです。聖預言者がこの世を去り、すべてのサハバが集まっており、そしてオサマの軍隊もまだ去っていない時である復活の日の場面のようなその機会に、ハズラト・ウマルが言ったことに対してハズラト・アブバカルは大声でムハンマド・サララハルサラムが亡くなったと発表し、そしてそれについてマー・ムハンマドン・イッラ・ラスールによって証拠を挙げたのです。さて、たとえサハバの想像でも聖なるイエスが生きていたならば、彼らは必ずそれを言ったはずですが、みんなが沈黙したのです。そして彼らは死骸の中でこの説を朗読していたのです。あたかもこの説は今日掲示されたかのようでした。ハズラト・アブバカルを恐れて沈黙し、ハズラト・アブバカルを否定しなかった彼らは、マーザラ・サハバではなかったのですか。アブバカルが言ったことこそは真実だったので、みんな頭を下げたのです。これがサハバによる全員一致です。ハズラト・ウマルもまた、聖預言者が再び来ると言っていたのです。この証拠は、もし完全でなかったならば、そして完全になるのは、いかなる例外もない場合だけでした。なぜならば、もし聖なるイエスが生きていて、昇天し、再び出現するべきだった場合、それは証拠ではなく冗談であったはずだからです。その場合、ハズラト・ウマル自身がそれを否定したでしょう。ハズラト・マシヘ・マウドは、この出来事を様々な箇所で繰り返して描写したのです。私はそれらの異なった事件を説明したのです。これは聖なるイエスが生きたまま昇天したと考える人々のこの考えを取り除くためです。なぜならば、いかなる人間も生きているまま昇天せず、それを知れないからです。そして同様に聖なるイエスも死んでしまったのです。ハズラト・イブネ・アッバスは伝えます。ハズラト・ウマルのヒラファト時代にかつて私は彼と一緒に生き、何かの用事のために行っていた。
彼は手に鞭を持っていて、私以外に誰も彼と一緒にいなかった。彼は独り言を言いながら歩き、足の裏を鞭で叩いていた。すると彼は突然私に向きを変えて、こう言った。イブネアバスよ。聖預言者が亡くなった日に私があのことを言った理由をあなたは知っていますかと。つまり聖預言者が亡くなっておらず、これを言う人を私は剣で殺すということを。ハズラト・イブネアバスは語ります。私は答えた。アミル・モメニンよ。私は知りません。何時が知っておられるだろうと。つまり、あなたが知っているだろうと、ハズラト・ウマルに言った。ハズラト・ウマルは言いました。神に誓っています。その理由は私が次の説を暗唱していたということです。つまり、وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا。すなわち、このように我らはあなたたちを高貴なウンマにしたのです。それは、あなたたちをしてすべての人々の守護者となすためであり、そして人をしてあなたたちの守護者となすためであった。そして神に誓っています。私は聖預言者が自分の馬の中で生きていて、彼らの諸行の証人となるだろうと思っていたのです。ですから、私がその日に話をしたのはこのためだったと。ハズラト・アブバカルのkhiラファトについて、ブハリにおける言及は前にも語られていますが、再び語ります。つまり、アンサーたちはバニ・サエダの家に、ハズラト・サード・ビン・オバダのもとに集まり、私たちの中から一人のアミールがあって、そしてあなたたちの中から一人のアミールがあるべきだと言った。ハズラト・アブバカルとハズラト・ウマル・ビン・カッターブ、並びに、ハズラト・アブ・ウベダ・ビン・ジャラフが彼らのところに行った。ハズラト・ウマルは話をしようとしたが、ハズラト・アブバカルは彼を止めた。ハズラト・ウマルは言います。私は自分がとても好きなスピーチを準備したという理由だけで、その時話したくなり、ハズラト・アブバカルがそのようなことが話せないのではないかと心配していたと。しかし、その後、ハズラト・アブバカルがスピーチを行うと、非常に華麗かつ雄弁で、すべての人のスピーチにも勝るスピーチをした。そのスピーチの中で、彼は言った。私たちはアミールであり、そしてあなたたちは援助者であると。つまり、アンサーにあなたたちは援助者であると言った。これを聞いて、ハズラト・ホバービン・ムンゼルは言った。ありえない。神に誓っています。私たちは決してそのようにはしない。一人のアミールは私たちの中からあって、そして一人のアミールはあなたたちの中からあるだろうと。ハズラト・アブバカルは答えた。いいえ、私たちはアミールで、あなたたちは援助者です。なぜならば、クレーシュは血統の点で全てのアラブ人よりも優れており、古代人であるからだ。ですから、ウマルまたはアブ・ウベダのいずれかにベットの忠誠を誓ってくださいと。そこでハズラト・ウマルは言いました。いいえ、つまりハズラト・ウマルはハズラト・アブバカルに向かって言った。私たちはあなたに忠誠を誓います。なぜならば、あなたは私たちのリーダーであり、私たちの最高であり、私たちの中でアッラーの人にとって最も愛しいものであるからだと。これを言って、ハズラト・ウマルはハズラト・アブバカルの手を取り、彼にベートの忠誠を誓った。そして人々も彼にベートの忠誠を誓った。ハズラト・ウマルがハズラト・アブバカルの手を取って、私たちのベートを受け入れてくださいと言い、そしてすぐにハズラト・ウマルがハズラト・アブバカルのベートをしたときに、彼はこう申し上げました。アブバカルよ、聖預言者があなたに礼拝を指導するように命じたことがあります。ですから、神よりのカリフはあなたです。あなたは聖預言者にとって私たちに対してより愛しくあったので、私たちはあなたに忠誠を誓いますと。廃墟者たちの騒動について、シーラト・イブネ・ヘシャムでこのように述べられています。つまり聖預言者が亡くなった時、イスラム教徒の苦難が増えた。ハズラト・アイシャからの伝説が私に届き、彼女は聖預言者が亡くなったとき、アラブ人は廃墟し、ユダヤ人とクリスト人は起き上がり、そして偽善があらわになったと語っています。これはイブネ・イスハークが述べたものです。
ハズラト・アブ・フレラは次のように語ります。聖預言者が亡くなり、そして彼の後、ハズラト・アブバカルがカリフになり、アラブ人のうち不信心に戻るつもりの者は不信心に戻ったその時、ハズラト・ウマル・ビン・カッターブはハズラト・アブバカルにこう言いました。つまり聖預言者は、人々がラーイラハイララを宣言しない限り、彼らと戦うように私が命じられたのだと語ったのに、あなたはどうして人々と戦うことができますかと、つまり、ライラハイララを宣言する人と戦ってはいけない。そして、ライラハイララを宣言する人は、自分の富と生命を私から保護されるだろう。ただし、権利がある理由を除き、その生産はアッラーに属する。そこで、ハズラト・アブバカルはこう答えた。神に誓って言います。礼拝とザカートを間違う人は誰であれ、私は彼と戦うだろう。なぜならば、ザカートは富に対する権利であるからです。そして神に誓って言います。彼らが聖預言者に与えていた膝を結ぶロープでさえ私に与えることを否定したならば、彼らがそれを与えないために私は彼らと戦うだろうと、ハズラト・ウマル・ビン・カッターブは言います。それから私は神が戦いのためにハズラト・アブバカルの胸を啓発させたのを見れば、それが真実であったと私は理解しました。ハズラト・ウサマ・ビン・ゼイドの軍隊が出発するときに、ハズラト・アブバカルはハズラト・ウサマにいくつかの指示を与えました。ハズラト・ウサマが乗っていて、ハズラト・アブバカルが彼と一緒に歩いていた。ハズラト・ウサマは彼に乗るように頼み、さもなければ自分も乗り物を降りると言った。ハズラト・アブバカルはこう答えた。あなたは降りないでください。そして神に誓っています。私は乗らないだろう。私は神の道にかけて自分の足をどうして誇りっぽくしないでしょうか。なぜならば、ジハードをする人が踏み出すすべての一歩の代わりに700の善行が記録され、そしてそれとともに彼の700の階級が高められ、そして彼の700の過ちが許されるからです。指示を与えた後、ハズラト・アブバカルはハズラト・ウサマにこう言った。あなたはそれが適切だと思うならば、ウマルによって私を助けてくださいと。つまり、ウマルを自分の元に留めておくために、ハズラト・ウサマに許可を求めた。なぜならば、聖預言者はハズラト・ウマルをこの軍隊に含めていたからです。したがって、ハズラト・ウサマは彼にその許可を与えました。ハズラト・アブバカルの時代に、ヤママの戦いにおいて、70人の聖コランの暗記者たちが殉教したということについて、ハズラト・ゼイド・ミン・サビット・アンサリはこのように伝えます。ヤママの人々が殉教されたときに、ハズラト・アブバカルは私を呼び出しました。その時、ハズラト・ウマルが彼と一緒でした。ハズラト・アブバカルはこう言いました。ウマルが私に来て提案したのは、ヤママの戦いで多くの人々が殉教し、そして私は他の戦いでもカーリーたち、つまりコランの暗記者たちが殺されるならば、コランの大部分が失われるのではないかということを恐れています。ただし、あなたがコランを一箇所に集めることを除いて、ですから私の意見では、あなたがコランを一箇所にまとめた方がいいということです。ハズラト・アブバカルは言いました。私は聖預言者がしなかったことをどうして私はできますかとウマルに答えたのですが、ウマルはこう言いました。神に誓っています。あなたのこの仕事は素晴らしいだろうと。そしてウマルは何度も私にこのことを言い続け、したがって神はそのために私の胸を啓発させたのだ。そして今、私はウマルが適切だと思ったのと同じことを考えていると、ハズラト・ゼイド・ビン・サビットは言います。その時、ハズラト・ウマルが彼と一緒に座っており、そして何も話さないで静かにして座っていたと、それからハズラト・アブバカルは言いました。あなたは若くて賢い人であり、私たちはあなたについて疑いの余地はありません。あなたは聖預言者のために典型を筆記したこともあります。ですから、どこでもコランを見つけたら、それを受け取って一箇所に集めてくださいと、ハズラト・ゼイド・ミン・サビットは語ります。神に誓っています。もし彼が私に山の一つをある場所から別の場所に移動することを任せたなら、
私は自分が行うように命じられた仕事、つまりコランを集めるほど、その仕事の負担をかけられていなかっただろう。私は言いました。あなた方二人は、聖預言者がなされていない仕事をどうしてすることができるでしょうかと、ハズラット・アブバカルは答えた。神に誓っています。これは素晴らしい仕事だと。私は彼らに再三再四同じことを言い続けたが、したがって神はこの仕事のためにハズラット・アブバカルとハズラット・ウマルの胸を啓発させたことと同様に、私の胸をも啓発させたのです。私は立ち上がって聖クランを探し始め、そして川の板や肩の骨やナツメヤシの枝、並びに人々の胸の中からそれを集め始めた。したがって私はハズラットホゼマ・アンサリからタウバ書の2つの説を見つけた。私は彼以外の誰にもそれらを見つけなかったのだ。それらは次の通りです。لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ。すなわち、確かにあなたたちの中から一人の人があなたたちのところに来たのです。彼はあなたたちが災難に遭えば、あなたたちのために心を痛め、あなたたちの幸福を願い、信者たちのために情け深く、慈悲深いお方である。二つの説と書かれているのに、一つだけが述べられています。多分、次の説もあるかもしれない。それからこのような伝説があります。つまり、聖クランが集められた原稿は、ハズラット・アブバカルが神によって彼が召される時まで持っていた。それからハズラット・ウマルが持っておられ、従って神が彼を召された。それからハズラット・ハフサ・ビンテ・ウマルが持っていた。そして前にも語られたように、後ほど彼女からもハズラット・ウスマンが受け取ったのです。この言及はまだ続いていますが、インシャアラ次回にも言及されます。الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر